もう撮る準備してた方がいいですよ。こっちだったら僕ばっかり映りますよ。ちゃまちゃま、こっち撮れ。やかましいよ。さあ、ということで、じゃあ篠崎選手出てきますので、一回だけ拍手いただきましょう。いきますよ。拍手。完璧でございますね。それぐらいの拍手で盛大に盛り上げていただきたいと思います。それでは、よろしくお願いします。篠崎大松選手です。どうぞ。はい、さあ、いらっしゃいませ。どうぞどうぞどうぞ。今写真タイムですよ。はい、真ん中行ってください。真ん中ここにあるね、ハムって邪魔って言われるので、ここでちょっと一回さらさせてください。はい、写真撮る時間ですよ今。はい、いいですね。いいですね。ピースまで出して、トークショーなのにね、写真のこっちも呼んでますよ。ピースまで出して、もうこれで終わりましょうか、1回目。さあ、最後にしましょう。さあ、改めまして篠崎元選手です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。やってまいりました。さっき G1 ですよ。どうですか、この雰囲気。いやー、想像以上にお客さん多くて。想像以上にお客さん多い。もう今日はもう満席ですから。ありがとうございます。これはすごいですね、本当に。いや、でもどうなんですか、この G1 戦、休みですけども。見てるんですか？特に見てない。見ろや。ちょっとぐらい見ろや。それは。ちょいちょい向こう風も頑張ってやってますから。そうですね。あんまり興味ないですか？いや、そんなことないです。そんなことないですか？でもね、もう自分の中ではもうしっかり休んでということですけども。まあ、そうですね。ちょっとチャレンジカップも出れませんので。まあ、はい、今月は、ただ自分の順位の落ちていくのを見てるだけ。順位が落ちていくのを見てくだけ。でもどうですか、もうそこはもう10日からはしてますから、ここのには勝利が。まあ、そうですね。年末のことは、まあ、一応、もう決まってるんでね。決まってはいるんですけど、まあ、そこはただ順位が下がっていくのはちょっと腹立たしい。いや、もうこれは致し方ない。いや、でもそりゃそうですよ。自分の髪がフライに来てしまったんですから。毎日抜かれている。毎日抜かれている。チェックするだけ。やっぱチェックするんですか、そういうのは。いやいや、そんなの見てないです。あんまり見てない。ある程度するとちょっと見たいなと。まあそうですね。でもどうなんですか、休み前までのこの自分の中の今年のリズムは。まあとりあえずはまあ年末いけるんで、まあとりあえずよしです。まあとりあえずよしだ。まああそこに行ければとりあえず。まあ最低ラインなんで。やっぱあそこのグランプリの雰囲気は違いますか？いやー、最高でした。最高。どう違いますやっぱり。どうですか？だって今 SG も走ってますし、それとまた違うこのやっぱり空気があるわけでしょ。まあそうですね。声援が違う。まあ一番やっぱ盛り上がるところだと思います。盛り上がる。やっぱあそこには出続けたいってことですね。まあそうですね。やっぱり毎年ちゃんと行かないといけない。今年だってあれですよ、史上初ですよ、兄弟レーサーでいけるかもよね。そうなんですよね。それだからあれでしょ、順位見てるの、一つの順位ばっかり見てる。それかなりの。かなり見てる。一つの順位の頑張らない。もう一番大事です。一番大事ですから、やっぱりそこはやっぱり兄弟で史上初のこの歴史を作ったらすごいことですから。そうですね。行きたい。もう最大のチャンスが来たんで。最大のチャンスですよ。ちょっとそろそろ今年はね、行きたいなと思います。兄弟でグランプリカップ来てる人いないんですよ。やばいっすね。やばいですね、やばい。すぐもらいに行きますわ。なんか僕の兄弟のやつやらないけど。それじゃんけん大会しましょう、皆さん。人志にも譲ります。人志にも譲ります。絶対やらないように。いや、絶対やらないようにじゃないですよ。プレタっていいじゃないですか、そんなもん別に。ファンに毎年。ファンにはもちろんじゃんけん大会しに行きますからね。マジでじゃんけんじゃんけん大会です。じゃんけんでやる感じで。じゃんけんでやる感じ。そういう価値低くない。価値低くないですよ。みんな必死のじゃんけん。そりゃそうですよ。でもやっぱりあれですか、兄弟でそういう話するんですか、見えてきた時は。やっぱりずっと兄弟ではそこを目標にこうやってきてるんで、まあでもできるだけね、こう早く行かないと、まああんまりこう意味もないというか。早い時期にやっぱり2人で行っときたい。そうですね、これから何年も先にやっと行けたのでですね、なんか微妙なんで、やっぱ早い時に行くことにもまた意味があると思うので。だからこの時期ですね、もうだから30代になって、そうですね、選手も20代の中で行くのが一番。もうね、そこだけです。やっぱり松井選手とかが衰えてから行くんじゃ違うと。なんか笑います。なんで笑ったんですか？笑ったらダメですよ。衰えないですよ。衰えてないですけども、衰えてから2人で行くよりも、今のこの乗ってる時に、そうですね。叩きに潰しに行った方が。誰がやっぱ一番あれですか、気になります、今年は。調子いいなって、朝から見て。
いや、あんまりそういうのは。あんま気にしないですか？周り関係ない。別に。王者は俺だぞって。僕、なんか最近ちょいちょいそういうの。いやいや、そんなことないな。もうなんか世間ではね、やっぱ嫌いな選手言わせようとしたり。いやいや、嫌いな選手はみんな聞きたいですもん。だって誰聞きたいの？絶対来ない。自分から言ったから今。いないです。誰が嫌いなの？いないです。いるでしょ？いないです。SG の中にはいないけど。いいでしょ、そういうちょっとの。待って。すぐ顔に出るからダメなんですよ。いやいや、もうそういうのやりましょう。だからもう僕は全然いないです。もう全選手を尊敬してますってスッと言ってくれたら僕らも何も言わないですけども、すぐ笑うから自分が一番だから。出た。何その話。自分が一番好きだから。自分が一番好きよ。もう自分が周りのこといいでしょ。もう周り関係ないです。自分が一番好き。ただのナルシストですから男前で通ってますけど、ナルシストですよ。結構いい男ですけど。どうですか？最近プライベート何ハマってるんですか？最近ですね、この間ゴルフコンペあったでしょ。ゴルフコンペあったんですよ。皆さん選手会でね行ったんですけども、これまたこの顔してね、ゴルフもうまい。腹立つ。全然上手じゃないです。うまかったよ。上手じゃない。何がよ。100でもいいじゃないですか。このね、別にそこまでゴルフ行ってる場合でもなく、何回目ですかあれ。久々に行ったんでしょ？久しぶり。久しぶりにって打ちっぱなしも行かなくてパッと打って100で回って全然行ったんですよ。腹立つだけよ。ね下手やん100って、そんなもんこっちはもう110にいただいと。それはゴルフじゃない。ゴルフじゃないじゃねえわ。あんたの弟もっと叩いとったわ。でもリアピン取ってましたもんね。ニアピン取った人しかね、奇跡を取りましたけど、いやでも本当にあれですよ、ゴルフやってもええし、運動神経抜群でしょ。自分でちょっと悪いとこ言って、みんなに好感度下げるとこ。絶対あるでしょ。なんですか。結構一緒にいるじゃないですか。結構一緒にいるけどないねん。ないんですよ。かっこいいんですよこれ。ほんまにある？なんか自分で一番の失敗は？今までで一番の失敗を教えて。一番の失敗。酒飲んだり失敗するでしょ。教えて。最近ね、ひどいことあったの？記憶がなくなる。記憶がなくなる。酔っ払ったらひどいですよ皆さん。最近やばいです。一回だからね、今度カマニーのね、忘年会があるんですよ。それぜひ参加していただいて、ひたすら飲んでいただきたい。酔っ払ったら皆さん、オールスターのファン投票減ると思うわ。減らしたいわ。最近本当にひどいんで、最近本当にひどいですね。気をつけてるんです。気をつけてる。なんで記憶が飛ぶようになったんですか、これは急に。やっぱ年齢的なあれですかね。年齢的なんて今いくつですか？まあ30ですけど。30ですよ。30で年齢的な言われたらもう皆さんもうほんまに思ってますよ、そんなもん。いやね、でも本当にね、なんですか？昨日もちょっと友達の家族とご飯行って飲んでたんですけど、今日朝起きて思い出せなかったです。昨日のこと？ほんまに？本当に。しかも家族とでしょ？そう。家族でいてどんだけピロリよくなるんですか？ビール飲んで、で、焼酎をその友達と2人で飲んで、まあ5合瓶ぐらいですかね。強いんですよ、これ基本が。ボトルを、まあ、2人で飲んで、1本飲んで、で、うちん家に移動して、でうちん家でちょっとウイスキーとか、ハイボール作ってちょっと飲んでたんですけど、気づいたら朝で、結構いったね。結構朝まで。いやいや寝てたんですよ。寝てたの？そうで、朝起きて目が覚めたら、やばい、これ昨日の記憶がないと。全くない記憶が。途中から。いや、そんなことないです。でも思い出せなくなるんですよ。あなた酔っ払ったらすぐカラオケ歌いたがるでしょ。すぐカラオケ歌うんですよ。なんか誰も行きたいって言ってないのにカラオケボックスにひたすら行きたがるんですよ、この人。何歌うか聞きたい？何得意な歌教えて。18番ですよ。これもう絶対歌いますよ、いう歌教えてください。米米クラブのロマンティックを兄弟で歌い出した時は目つぶれますよ、みんな。ほんまにうまいかどうか聞きたい。それでは聴いていただきましょう。篠崎元選手でロマンティックです。どうぞ。マジでアカペラ。音楽なんか用意してるわけないやんか、ロマンティックが。今の時代にロマンティック急に流れるわけじゃない。人前でこう広場で言ってるような歌唱力が
よく披露してますよ、あなた人前で。1曲目絶対ロマン飛行入れますよ。これがないとちょっと。あ、これがないからちょっとだからいやでもロマン飛行好き。なんでロマン飛行が好きなんですか？なんですかね。なんかこう、程よいでしょ。程よいっていう意味が忘れずにまだないし、ちょっとゆったりした感がね。はいはいはい。そうですね。なんかいいでしょ。その歌謡曲の間のね、カッコみたいなところをね、周りが歌わなかったらめっちゃ怒るっていうのありますからね。そこで好感度下げてみましょうか。カッコ歌わないで怒るのやめてもらっていいですか？本当に。言いますね。言いますね。なんか愛の手みたいな。愛の手が欲しがりますから。だからそういうね、お茶目な篠崎選手につかみせたいな。だからみんなで一回飲みに行けばいいんじゃない？全員で。ね、そんなんすると。あ、そんなんやってくれます？今度イベント決まりましたよ。そんなんちょっとやっぱよそ行きになりますよ。よそ行き？よそ行きのあ、篠崎戻し出しちゃう。出してしまいますから。裏篠崎じゃなくて、こっそりこっそりみんなに見てほしい。こっそり見るとこないでしょ、みんなも。ないんですよ。いやでも本当どこをね、とってもね、もう完璧ですから、レースは強いですし、なんでそんなにやっぱりあれですか、スタートはバシッといって。行かないでしょ。いや、行くでしょ。行くとき行くじゃないですか。たまに1号で遅れてはるけど。ね。人間ですからね。ですからね。やっぱりオッズとか見るんですかね、レース前は。オッズはね、あんまり気にしてほしい。オッズはあんまり気にしないですけど。まあやっぱ1号艇の時はね、もうちょっと気合入るんですか？だって僕も負けたくないから。負けたくない。1号艇で負けると、ちょっとレースきついんで。きついでしょ。1号艇勝ったのと思って言ってるわけでしょ。1号艇はもう勝って当たり前。あれ、だから1号艇でスタート遅れるのは、ちょっと集中しすぎてるのかな。やっぱどうでしょうね。やっぱずっと走ってたらね、それは何回かはありますよね。それはしょうがないですよ。ただそこがちょっとパッとね、みんな目に申し訳ないですけど、僕ももうマジでへこみます。マジへこんでますか？だって一日何してたか分かんないでしょ。一日ずっと調整してたのに、1号艇でへこんで負けたらね、それはもうへこみましょうってです。だから1号艇の時はまあヘルメットの中でロマン飛行を歌い続けたらいいんじゃないですか。集中できるでしょ。全然集中してない。全然集中してない。ますか？じゃあこの後なんとね、皆さん本当はね8レースだけのトークショーやったんですけど、これね急遽篠崎選手がいやいや5時間かけてここまで来てるのに15分喋って終わりってなんやねんっつってわがままで9レースもやりますんで、ぜひそのままいいですか？ぜひお願いしますよね。9レースこれ以上お客さん急に減ってたらなんで9レースやってんねんってなりますからね。もう1号艇で負けるより1号艇で負けるよりなのでこの後も篠崎戻選手のトークショーこのままやりますんで、ぜひともねレースを勝ってまたこちらに集まっていただきたいと思います。この後はロマン飛行が聞けるかもしれませんということで篠崎戻選手でした。ありがとうございました。あっという間の時間でこの後もすぐちょっとぐらい見ろや。それはちょいちょい向こう風も頑張ってやってますから。そうですね。あんまり興味ないですか？いや、そんなことないです。そんなことないですか？でもね、もう自分の中ではもうしっかり休んでということですけども、まあそうですね。ちょっとチャレンジカップも出れませんので、まあはい、今月はただ自分の順位が落ちていくのを見てるだけ。順位が落ちていくのを見てくだけ。でもどうですか？もうそこはもう10日からはしてますから、心には意識が。まあそうですね。年末のことはまあ一応もう決まってるんでね。決まってはいるんですけど、まあそこはただ順位が下がっていくのはちょっと腹立たしい。いやもうこれは致し方ない。いやでもそりゃそうですよ。自分の髪がフランクに来てしまったんですから。毎日抜かれている。毎日抜かれている。チェックするだけ。やっぱチェックするんですか、そういうのは。いやそんなに見てないです。あんまり見てない。ある程度するとちょっと見たいなと。まあそうですね。でもどうなんですか、休み前までのこの自分の中の今年のリズムは。まあとりあえずはまあ年末いけるんで、まあとりあえずよしです。まあとりあえずよしだ。まああそこに行ければとりあえず。まあ最低ラインなんで。やっぱ別に。毎年。ファンにもちろんじゃんけん大会しに行きますからね。マジでじゃんけん大会です。じゃんけんでやる感じ。じゃんけんでやる感じ。勝ち低くない。勝ち低くないですよ。みんな必死のじゃんけん。そりゃそうですよ。でもやっぱりあれですか、兄弟でそういう話するんですか？見えてきた時は。やっぱりずっと兄弟ではそこを目標にこうやってきてるんで、まあでもできるだけね、こう早く行かないと、まああんまりこう意味もないというか。早い時期にやっぱり2人で行っときたい。そうですね。これから何年も先にやっと行けたのでですね、なんか微妙なんで、やっぱ早い時に
に行くことにもまた意味があると思うので、だからこの時期ですね、もうだから30代になって、そうですね、選手も20代の中で行くのが一番。もうね、そこだけです。やっぱり松井選手とかが衰えてから行くんじゃ違うと。なんか俺、なんで笑ったんですか？笑ったらダメです。衰えないですいや、驚いてないですけども、衰えてから2人で行くよりも、今のこの乗ってる時に、そうですね、叩きに潰しに行った方が、誰がやっぱ一番あれですか、気になります、今年は。調子いいなって、朝から見て。いや、あんまりそういうのは、あんま気にしないですか？周り関係ない。別に。王者は俺だぞって。僕、なんか最近ちょいちょいそういうの、いやいや、そんなことないな。なんか世間ではね、やっぱ嫌いな選手言わせようとしたり、いやいや、嫌いな選手はみんな聞きたいですもん。だって誰聞きたいの？絶対来ない。自分から言うんだから。いないです。誰が嫌いなの？いないです。いるでしょ？いないです。 SG の中にはいないってこいいでしょ、そういうと？ちょっと待って。すぐ顔に出るからダメなんです。いやいや、もうそういうのやりましょう。だからもう僕は全然いないです。もう全選手を尊敬してますってスッと言ってくれたら僕らも何も言わないですけど、すぐ笑うから。自分が一番だから。出た。何その話。自分が一番好きだから。自分が一番好きよ。もう自分が周りのっていいでしょ。もう周り関係ないです。自分が一番好き。ただのナルシストですからね。男前で通ってますけど、ナルシストですよ。結構いい男ですけど。ありがとうございます。どうですか？最近プライベートで何ハマってるんですか？最近ですね、この間ゴルフコンペあったでしょ。ゴルフコンペあったんですよ。皆さん選手会でね行ったんですけども、これまたこの顔してね、ゴルフもうまい。腹立つ。全然上手じゃない。あそこのグランプリの雰囲気は違いますか？いやー、最高でしたね。最高。どう違いますやっぱり。どうですか？だって SG も走ってますし、それとまた違うこのやっぱり空気があるわけでしょ。まあそうですね。声援が違う。まあ一番やっぱ盛り上がるところだと思う。ああ、盛り上がる。やっぱあそこには出続けたいってことですね。まあそうですね。やっぱり毎年ちゃんと行かないといけない。今年だってあれですよ、史上初ですよ、兄弟レーサーでいけるかもよね。そうなんですよね。それだからあれでしょ、順位見てる一つの順位ばっかり見てる。それかなりの。かなり見てる。一つの順位を頑張らないと。もう一番大事ですね。一番大事ですから、やっぱりそこはやっぱり兄弟で史上初のこの歴史を作ったらすごいことですから。そうですね。行きたい。もう最大のチャンスが来たんで、最大のチャンスですよ。ちょっとそろそろ今年はね、行きたいなと思います。兄弟でグランプリカップ来てる人いないんですよ。やばいっすね。やばいですね、やばい。すぐもらいに行きますわ。誰か僕の兄弟のやつ。やらないけど、それじゃんけん大会しましょう、皆さん。一つにも言うときます。一つにも言うときます。絶対やらないように。いや、絶対やらないようにじゃないですよ。プレタっていいじゃないですか、そんなもん。もう取る準備してた方がいいですよ。こっちだったら僕ばっかり映りますよ。ちゃまちゃま、こっち取れ。やかましいぞ。さあ、ということで、じゃあ篠崎選手出てきますので、一回だけ拍手いただきましょう。いきますよ。拍手完璧でございますね。それぐらいの拍手で盛大に盛り上げていただきたいと思います。それでは、よろしくお願いします。篠崎小野選手です。どうぞ。はい、スターいらっしゃいませ。今写真タイムですよ。はい、真ん中行ってください。真ん中。ここにあるね、ハムって邪魔って言われるので、ここでちょっと一回さらされてください。はい、写真撮る時間ですよ、今。はい、いいですね。いいですね。ピースまで出して、トークショーの中にね、写真のこっちも読んでますよ。ピースまで出して、もうこれで終わりましょうか、1回目。さあ、チャレンジしましょう。さあ、改めまして、篠崎本選手です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。やってまいりました。さっき G1 ですよ。どうですか、この雰囲気。いやー、想像以上にお客さん多くて。想像以上にお客さん多い。もう今日はもう満席ですから。ありがとうございます。これはすごいですね、本当に。いや、でもどうなんですか、この G1 戦、休みですけども。見てるんですか？特に見てない。見ろよ。